さようならしましょう。そこドライバー持って。どうしたらいいの？着きましたね。皆さんおはようございます。TechTech店のスティーブです。今日はほら箱塚です。スバル STI です。最後の BMW の日になります。今からディーラーにこれをね返しに行かなきゃいけないですよね。車返す前にレンタカーもそうだしリースもそうだし車売る時もそうなんだけど、いくつかね忘れやすいところがあるんですよね。どうしてもやらなきゃいけないんだけど忘れてはいけないところがいっぱいあるんで、一つは、アメリカの場合はね日本と違うかもしれないんですが、だいたいもうナンバーをつけたままで上等するので、今日もディーラーにそのままナンバー付きで、返します。ドライバー持って。どうしてもやらないといけないところがね、その中の一つはここですね。ナンバープレートを外さなくても、ナンバープレートのこのフレーム、ライセンスプレートフレームは自分のものですね。これ外しておかないとね。そのためにドライバー持ってきました。それは自分のナンバーなので、これは次の車に、つけておきたいので外しておきました。ナンバープレートを落とします。それで次に必ずね、よく忘れられるものは車の中にいっぱいありますよね。トランクルーム見てみましょう。前についてるはずなナンバーはずっとトランクルームにありましてね、とりあえずあるということでディーラーに持ってきます。それと車の取説系とかそっちのねマニュアルとかでこの辺も全部持っていって返さなきゃいけないですよね。車の中にも忘れやすいものがあるので、例えばこういうもの、グラブボックスっていうんですか、日本語だと何て言うんだったっけ、これはダッシュボックス、グラブボックス。探してたんだよ。なんでこの中に入ってたんだろう。いつもねこのカップホルダーに入れて、これを運転中に運動しているすごい好きなものなんで、出てきてよかったね。わかんないからとりあえず出しとく。これだけがあればいいんじゃない？じゃあこれを入れておく。あとね忘れやすいのはこのコンソールの中にもう何も入ってないですね。ここはもうないです。反対の方に行きましょう。あと守りもないし、さっき取ったんで、最後は中に CD とかも使わないから中に入ってないのと、シートの下は一応覗きましょうか。毎日ねお金を落としたりとかってたまにそういうのもあるので大丈夫そうですね。で最後に忘れてはいけないのはこれですね。もうサムズアップのステッカーが最後にこれ剥がさないといけないですね。 BMW サムズアップだったかな。まっすぐじゃなくてこうじゃないんだよね。まっすぐじゃこの辺りかな。最後の日に楽しませてくれたからゆっくりとこれはい上がります。サムズアップスティーブ的視点後サムズアップ後の BMW はこれでさよならですね。あと忘れてはいけないものは必ずね買った時から金庫にしまってるもう一個の鍵ですね。これ3年お世話になった BMW なんですが、なんで好きじゃないのかって、一つは BMW は多いから、 M4 はそれほど多くはないっていうのは分かる。でも乗ってる間にすごい気になるところがある。それはね今見せられたら見せたいと思います。こういうところです。今そこ分かったミッションのそのところが嫌なんですよ。例えばですね、一旦停止のねストップサインのところでたまにね微妙に1キロ2キロぐらいでまだ流れてる時があるんじゃないですか。俺じゃないよ。今度加速しようとするんじゃないですか。でアクセル踏んで行こうとすると車はね行かないんですよ。ミッションが迷っちゃうんだよね。1と2とセカンドとファーストギアの間にどうしたらいいのみたいな感じで、ほら今ほら分かった？今の分かった？
微妙なことはあんまり車ね好きじゃない人にとってはこれはね、スティーブは大丈夫なのスティーブはって思ってる人がいるかもしれない。今見てる人の中ではね、大丈夫です。 100% もう 150% 以上大丈夫です。ただこれはね、微妙なことかもしれないんだけど、すんごい嫌なので、最初の日にもう車をリース乗って乗って帰って気づいたんだよね。ディーラーに電話したのよ、その時はね。もうちょっとね、スポーツカーだったら判断とかミッションのね、シフトの判断、オートマの時はね、早いはずじゃないかとって言ったら、その時はね、言われたのは、ミッションの設定は3つがあるんだよね。2にするともうちょっとね、スティーブそれがねなくなるはずだと言われた。もちろんマニュアルで自分でやってるとそれはないんだよ、マニュアルだと。でもオートマで乗る時もたまにあるんじゃない？それで今オートマですね。でそのミッションは3つのうちの真ん中の2に入れました。結果的にはダメでした。それもなんだけど、まあそれ以外はな、ミッション以外はまあ車は速いしね、車の後ろがケツが軽いという言わないよな。それあんまりいい日本語じゃないんだろう。まあでもそういう意味でね、緩いよりもね軽いの方がいいのかな、ケツがね。結構ねドリフトとかに楽しそうな車なんで、もっとやればよかったかもしれないんだけど、まあ次の車でそういう楽しみもあるのかな。これ燃えたところですよ。燃えた山です。今雨が降ってるからいいんだけど、燃えた山ですね、ここは。ところでもう一つ自分で、改造っていうかあんまり改造してないんでね、この車はねもうドノーマルでずっと乗ってきたんだけど、一つねやったのはマフラーのね、これねスポーツモードがあるときにマフラーがちょっと開くんですよね。普通のノーマルモード、エコノミーモードより気持ちいい音がいいんですよね。なんだけどあんまり足りないといつも思ってたんで、でもマフラーまではね買えなかったので、マフラーについてたそのバルブ開いた状態で配線を抜くと、もうずっといつももう開いた状態になるんですよね。この間まではねすごいもっとこれより全然いい音してましたよね。板金屋でそれはね最後にもう配線とかも全部直した後、やっぱりコンピューターを ECU をリセットしようとしたら、そのマフラーの配線が抜いてるというのは気づいたんで、またわざわざ丁寧につけてくれたんですよね、その配線を。でマフラーがもうエンジンかけた瞬間からはすぐ分かったんだよね。静かだな、もうちょっと音欲しいな、純正でも。皆さんサムズアップね、サムズアップ忘れなく、サムズアップクラブの一人になりませんか？下のね登録ボタンを押してくださいね。それとスティーズ POV、あとスティーズ POV のインスタ、ツイッター、Facebook などすべてフォローしてね、よろしくね。BMW に着きました。これはサウザンオークスオートモールの中にあるラスナックというディーラーですねのコメントです。でもやっぱりね考えると、こんなに車がたくさんある、新車もある、中古車もある。俺の BMW、3年前から乗ってきた BMW は次にどこに行くんだろうね、それまた面白いんだよね。分かんないんだよね。車をここに返しに来るということで、フェルナンドという方、今から探しに行きます。フェルナンドさん、フェルナンド